拡張早期に過剰な血流が急速に流入し、心線部に血液が勢いよくぶつかる音です。心房中隔欠損ではこのように完全右脚ブロックに比べると分裂幅が 0.05 秒と短く、聴診器を三尖弁の方にずらしてみると拡張器にランブル音が聞かれるはずです。これは乳幼児期に発見される先天性心疾患の一つで肺動脈弁狭窄です。